稲城市からのお知らせです。この番組では稲城市の魅力や注目情報をお知らせします。今回は稲城市の子育て支援情報をお知らせします。稲城市では妊娠期から出産、その後の子育てまで切れ目のない支援を行っています。親子包括支援センターでは、保健師が妊娠・出産に関する相談に応じる妊婦さん面接を行っています。妊娠期の体調管理や育児用品の準備、出産費用など幅広い相談に応じています。ぜひお気軽にご相談ください。初めて出産を迎える方はマタニティ教室に参加しましょう。この教室では妊娠中の栄養管理や出産の仕組みなどを学びます。また夫婦で参加できるパパママ教室も開催しています。赤ちゃんの抱っこの仕方や沐浴方法を学び、夫婦で産後の育児に向けた準備をしましょう。親子包括支援センターでは、妊娠期から子どもを育てている家庭への相談やイベントを行っております。ぜひお気軽にご利用ください。子ども家庭支援センターでは、親子の交流の場、遊びの広場を実施しています。遊びの広場では親子でゆったりと遊べるように、さまざまなおもちゃをご用意しています。また保育士が常駐しており、子育てに関する相談にも応じています。遊びの広場は土曜日も実施しているほか、スタッフが市内8カ所の公共施設に出向く出張遊びの広場ハグハグも開催しています。ほっとしたいとき、子育てに困ったときなど、お気軽にお立ち寄りください。また、市民ボランティアが月に1回、子育てサポーターの日を開催し、地域の方の支援を行っています。子育てサポーターは、お子さんをあやしながら、お父さん、お母さんの気軽な話し相手になります。誰かに話を聞いてほしい方、ぜひ子育てサポーターの日にお越しください。子ども家庭支援センター保栄台分室では、楽しいイベントをたくさん企画しております。子育てに関する情報提供やご相談も伺います。皆さん遊びに来てくださいね。子育ての悩みや不安がある方、もっとお子さんとコミュニケーションを図りたい方は、親子包括支援センター子ども家庭支援センターをご利用ください。稲城市からのお知らせでした。